ちょっと私が生きてる本当の意味での価値とは違うかなと思って、まず分かりやすくないのが大変なんですけど、どこから言えば、うちはね、日本で最初のホームページ作ったんですよね。富ヶ谷っていうホームページだったんですけど、商用のサイトでは日本で最初のホームページを作って、でそれまでに僕がやっていた広告とかマルチメディアとか、あの音源の制作会社みたいなのも全部そこにくっつけて、私と伊藤丈一っていうものとが共同創業で始めまして、で今に至るんですよね。それで、あのインターネットのビジネスってすごく複雑に見えるんだけど、お金に換える場所って2箇所しかなくて、1個は広告で、1個は物やサービスを売って、それでお金を支払っていただくって、この2箇所しかないんですよね。この2箇所のうちの決済のところが今、例えば e コマースで物を買ったりとかっていうときに、今年で約6兆円7兆円ぐらいのサイズの決済をやらさせていただいていて、これあの日本だと3社メインのところがあって、そのうちの一角がうちにあって、でこれがまあある種マネタイズのベースとなっている事業があって、 DGFT っていうフィンテック系の事業なんですけど、でもう一個の塊はあの価格コムっていう、僕も会長をやってまして、でそれはメディアだったり事業のインキュベーションだったり、今でいうと暗号通貨やっていたり、あと、あれですね、不動産の新しい契約の仕組みを作っていたり、でも価格も食べログがあそこまでのサイズになったんで、ここと今決済と合わせた新しい DX をやるっていうセグメントが一つで、もう一個が、グローバルでスタートアップに投資している塊の事業をやってるチームがあって、今だいたい投資残で800億とか700億とかっていうサイズなので、これもまあ日本で5市に入るぐらいのサイズので、これをまあいろいろこうシナジーを起こしながらやっているっていう事業群なので、ちょっと分かりにくいんですけど、引きで見るとトータルではエコシステムができていて、で一個一個はあの単独でも動いてるっていうような形なんですよね。だから昔なんかあのペンタゴン経営とか言って、バラバラでやった方が船でいうとこう地にしないっていう時代があったんですけど、なんかうちの事業群は1個に特化してないところがまた分かりにくいんですけど、まあ、安定的に回ってるっていうところもあると。なんかね、技術の流れっていうのが7年か8年ぐらいでこう大きい転換があって、今ちょうど生成 AI とか Web3 とかブロックチェーンの時代に入ったんですけど、初期はどっちかっていうと、そのポータルがどうだとかって言ってた時代って、ディレクトリー検索って言って、人間がネットサーファーとか言ってですね、人間が Yahoo とか作ってる時代があって、その次 e コマースみたいなのがあって、その次うちがもう知ってましたけど Twitter っていうソーシャルメディアみたいな、 Facebook みたいなのがあって、で今が4つ目の波って感じなんですよね。だからそれに合わせてその都度あのビジネスの形もサービスの形もそれに合わせていかないと、あの後から来たやつで全部取られちゃうっていうのがインターネットなんで、それを使いながらこういろいろ進化してるっていうのが今までのうちの歴史ですね。起業しようってすごく思ってたかどうかあれなんですけど、一応そういうふうに転がっていったんですけど、ですね、20歳ぐらいの時に父親が経営している会社が倒産して、なんか自分でもう学費も払わなきゃいけなくなったし、自分でバイトして生活しなきゃいけなくなったんで、なんだろう、今でいうフリーターみたいな感じの生活をしなきゃいけなくなって、それで自分としてはもともと国立市っていうですね、都立高校で結構こんな髪の毛して音楽ガーなんてやってる、ちょうど70年代ロックバンド受けてせですね、で、まあ、自由な空気で中で育ったので、で20歳ぐらいで父親の倒産があって、そこからやんなきゃいけなくなって、それでまあいろんなところでアルバイトをしたりしながら学費払って、でそんなこんなやってるうちに大学を卒業すると同時にいろんな仕事がもう動き始めちゃったんで、それでじゃあ会社を作ろうということになって、で広告の会社から始めてマルチメディアのみたいな会社をやって、で音楽の会社もで3社ぐらいやっていて、それでそのマルチメディアの制作の関連でインターネットという新しい技術にあって、アメリカ でそれでじゃあそっち側に寄せちゃいってんで、それで今に至るって感じですね。まずですね、ある出版社の最終面接で7人だか8人になって、で4人か5人が受かって、で3人落っこったのね。
で、その怒った3人と会社を始めたの。こういう感じで横に座ってですね、それで出版社の最終面接で会って、まあ、お互いに電話番号交換して、で僕はその後の会社でずっとバイトしてたんで、 JJ っていうファッション誌をずっと長年バイトしてまして、でちょっといろいろあってそっちラバー落とされちゃったんで、で広告代理店の博報堂っていうところには泣いてもらったんだけど、ちょっと広告じゃなくてメディアとかコンテンツ作る方にやりたいなっていうのがあって、でどうしようかなと思った時に、今思うとちょっとなんか騙されてた感じもあるんですけど、印刷屋さんがお前編集長にしてやるからうちに来ないかって言われてですね、でその3人でのこのこ行って、でその印刷会社に、じゃ あの僕ら入るからフリーペーパーを作らせてくれと言って、アメリカのキャンパスでやってたこういうタブロイド版のすごい大きい新聞があって、それを大学、日本の大学向けに作りたいって言うんで、無料の新聞ですよね。でそれを作ってるうちに、当時の戦場のメリークリスマスっていう映画で坂本龍一さんにお会いしたりして、なんかこういろいろそのメディアを中心にいろんな仕事が発生してきて、それで仕事をさて始めるぞって言ってた頃に、あの向こうからするとフリーのやつらのには出せない、印刷屋さんだと意味わかんないって言われて、じゃあ会社作れって言われて、で会社作ったみたいな感じなんですよね。そうですね、社会学部の応用社会学科っていうのが当時あって、今あるのかどうかわかんないですけど、マスコミ学っていうのを専攻してましたね。あの母親の方の兄弟が新聞社だったり NHK だったりしてたんで、もう早くからとにかくマスコミには行こう、もしくは行きたいっていうのを思ってたんで、それでいろいろいろんな大学の専攻の学部とかを調べて、で東大の応用社会学科にしたと。そうですね、なんかキャプテンシステムっていうですね、 NTT がやっていた当時のなんかインターネットもどきみたいなやつがあったんですよね。あの通信上にテキストデータを流すっていうんで、テレビとくっつけるんですけど、コンバーターみたいで、その5人目のモニターになったりですね、あの新聞社で甲子園の予選を記事書かせてもらって、それをインプットしてぶち込むとかですね、あとは、今言った一番メインでやってたのが JJ っていうファッション誌のですね、もうページも持たせてもらって、横浜トラッドっていうコーナーを一緒に作ったりですね、なんかこんなのってパーカーを出してこうスタジアムを着るみたいな、こんなことやってました、ね、結構あの多分大学生にじゃないと思ってたんじゃないですかね、みんな多分なんかフリーのなんかファッションライターぐらいで思ったんですね。広告プロモーションですね。だからその学生向けの媒体を中心に、その例えば映画だと映画研究会を全部の大学を呼んで、先に一般の向けの試写じゃなくて学生向けの試写をやって、学生側の反応を使って今でいうとこのバズるみたいなプロモーションをやったり、あともともとずっと音楽が好きで自分でもやってたん で僕の友達もミュージシャンになってる人が多いので、あのアメリカに留学しちゃったやつとか、だからずっと音楽は好きでいろいろやってたん で 大学時代からなんだろう、コンサートの制作のアルバイト、だから学園祭でなんだっけ、結構有名なバンド3つぐらい呼びましたね。 2つ赤字で1つ黒字だった、名前忘れちゃったけど、なんだっけ、ロックンロールといえば内田裕也さんがやっている浅草ロックフェスティバルってのがあって、それのポスターを貼ったりですね、ブッキングをしたり、そんなことやってましたね。だから制作の裏側のアルバイトみたいなのをやってましたね。そうですね、一番最初やっぱり広告プロモーションみたいなことで、で日清食品の仕事をかなり深くやらせてもらって、その後あの音楽で翼の折れたエンジェルとか、あの一連のずっと音楽プロモーションみたいなことをやらせてもらって、あとあの本社に何だろう、ライブハウスみたいなの作ったんですね、パワーステーションっていう、でそういうのもやらせてもらったり、だから結局広告をやってるうちにマーケティングがだんだんこう習うより慣れるじゃないですか、こうやって
で自分でも当時のハーバードビジネスレビューに結構そのサウンドマーケティングって音楽を使ったマーケティングっていうのやり方なんかを論文で出したり、だから結構なんか何ですか、自分が成長していくっていうのとマーケティングを勉強していくっていうのと仕事が大きくなるっていうのはちょうどこういうふうにこういい形に影響して20代30代前半ぐらいが過ぎたんですけどね。インターネット自体が出てきたのがさっき言った日本で最初のホームページがうちなので93年とか4年ぐらいで、 Windows が出てから全てがドーンと始まったんで、それまではやってもやっても繋がらない不思議な内線電話みたいな、でそこにもうこっちの授業やめて集中するって言った時に広告のチームはみんな反対したんですよね。社長気が狂ったんじゃないかとのご乱心にみんなに言われたんですけど、その一番反対してたやつが今一番俺がインターネットのことを一番知ってるみたいな顔してる、その出版社の最終面で会ったやつなんですけど、あの名前は言ってもしょうがないから言わないんですけどここからちょっと話すと長いんですけど、だから今日哲学が定番、哲学的な話になっちゃうんですけど、あの いきなりさっき言った20歳ぐらいで自分で生きていかなきゃいけないっていう状況になって、いろいろ人生もやりたいことも自分がどこから行ってどこに行くのかとかっていう一丁目一番地何なんだとかっていろいろ考えてやってきたん で、それで広告の事業は割とうまくいって3社ぐらいで、当時の売り上げで15億なので結構そのカテゴリーではすごい成功したんですよね。でだけどなんとなくトラックでいうと1週2週3週目ぐらいにかかってきていろんなことをやって、でテレビでは CM のショーで小野陽子さんの人の間に KDD ってやつでグランプリみたいなやついただいてそのプロモーションをやらせてもらったり、あとさっき言った音楽のやつをやったりマルチメディアの制作もやったり、人の広告のマーケティングの一部を受託して、でそれをターゲットに届けて、で物や商品が売れるっていうののことをやってるのは最初のうちはすごいワクワクする仕事で楽しかったんですけど、何か大きい意味ではその企業の役には立ってるけど世の中の役に立ってないなっていうふうになんかだんだん思うようになって、でその頃子供もできたし家ももう買ってずっとローン払いながらやってたんで、なんかこのまんま日本一の広告会社になってもちょっと私が生きてる本当の意味での価値とは違うかなと思ってた時に、その会った小野陽子さんからあのジョン・レンドンのチャリティーコンサートをやるから手伝ってくれって言われて、まだ30代だったんですけど、で英語だってね怪しい私がグローバルのコンサートのことをやることになって、で1年間ちょっと休職をして、休職っていうか日本の会社をそのチームに預けて、僕はそのチャリティーコンサートをやるって言うん でグリーニング・オブ・ザ・ワールドって今でいう SDGs っていうか ESG みたいなコンサートを、その木を増やしましょう、あの後に龍一さんなんかだった時と同じなんですけどみたいなやつやって、でそれが終わった直後ぐらいにインターネットがバーンって出てきて、あこれは全然違うことができるなっていうふうに思って、で、まあ、今に至るみたいな感じですね。っていうかあのずっとメディアの研究をしてたんで、古い順番に言うとやっぱりあの新聞があってラジオがあってテレビがあったんですよね。でテレビが、まあ、真ん中になった時代に僕の広告時代があったので、だけど今テレビはだいぶ今みたいな時代になっちゃって、インターネットがあの情報流通のなんだ情報化社会って言ったんですね僕らの頃。それで情報化社会が次にどんなふうに変わっていくかっていうのが、まあ、学校でも教えられたし結構そういう本も読んだり、卒論もキャプテンシステムみたいなことを書いてたんで、そうするとなんかやっぱりテレビって電波っていうものの制約の中でやってるっていうようなメディアの時代から、インターネットはグローバルに基本的にあの情報を伝えるコストがゼロになるっていう可能性がある唯一のメディアが出てきたんで、あこれはだったら今やってるマルチメディアもここに乗ってくるし、多分ニュースやあらゆる情報がこっちに乗ってくるし、で多分個人が情報発信するとこっちに入ってくるから、今の CGM ユーザージェネレティッドメディアって言うんですけど、今 Google マップで問題になっているようなあの悪質書き込みが問題になってます。ユーザーの発信であるボリュームになると情報がこうある価値を持つだろうなとかっていうのも、その伊藤と話してうわーってなって、それでやろうっていうことになって始めたのがデジタルガレージって感じですね。
大学に入ってまずやろうとしてたのを2つは決めていて、1個は英語、ちょっと恥ずかしいからあんまり言いたくないんだけど、大学の話なんでちょっとしょうがないからなとか英会話研究会ってのがありまして、 ESS って言うんですけど、それに入って、で僕はディスカッションっていうやつを取って、であのスピーチだとかドラマとかいろいろあるんですけど、で僕はディスカッションっていうやつを選ん でその時とテーマ、その時は ASEAN がどうだとか、あと今でいう何その財務の国の財務の健全性をどう考えるかっていうテーマとかですね、それを大学の70校ぐらいで集まって夏合宿みたいにしたりですね、春合宿みたいにして、東洋大のは100人ぐらいのメンバーなんですけど、それをオール横抜きの大学70校ぐらいでリーグになってるんです。それでその当時英文科の人で何人かディベートの領域でいつもなんか大学の中で1位2位になってるような人がいたりして、でその人もかっこよかったんですね。マシンガンみたいに英語バーッと話してて、あ、東洋大にこんな人いるんだって。で僕はディスカッションってやつを選んで、ディスカッションはあのグルーピング、グループ同士 でそのテーマを話すっていうやつなんですね。でそれでなんか夏のリーグ大会とかで出場して入賞したりですね、あとその実行委員みたいなのもやらされて、70校が集まった合宿をなんかバスで移動させたりして、プログラム決めたりですね、なんかそんなこともやったり、だから今もなんとなく多少あのうちの中でも怪しい英語なんですけど、まあ、まあまあコミュニケーションできるっていうのは多分その辺からずっとやってきたんで、っていうのがまず大学時代、ちょっと普通じゃみんなと違う英会話研究会のディスカッションというやつをやってました。それは経済イシューを話すようなやつですね。それとあともう一個はその趣味としての音楽、音楽はあのさっき言ったサークルがあって、そのコンサートを設計して実行するみたいなのがあって、そんなのをやってましたね。そうですね、だから当時の結構有名なバンドを呼んで、でなんとなくどこの大学がどのぐらいいけてるバンドを呼ぶかっていうのが当時なんとなくあったんですよ。で東洋大ちょっといけてなかったん で僕の大学結構いけてるやつを呼んでですね、結構噂になったって感じでしたね。この間今あの情報連携学部の坂村さんといろいろやろうっていうんで、いろいろ議論を始めて、いろいろこっちもサポートしたり一緒にやろうってなってるんですけど、僕らの子ってその先生と話してたら、あの学校にあんま行かなかったって言わないでくれって言われたんです。その公園で暴れてで林さんの時代はそれこそ雀荘にいたりそのなんかいろいろやってても、世の中では社会が教えてくれて人を育ててくれたっていう時代なんだけど、今そんな時代じゃないから、それ林さんが言うとそっちの影響でみんな学校来なくなっちゃうと困るって言われたんだけど、僕らのがなんかその 社会が人をサポートしながら作っていってくれるってまだそんな時代だったんで、だから割となんていうんだろう、学校に張り付いて授業をやってるっていうよりは、あのキャンパスを出て人と会って社会とちゃんと揉まれながらやっていけみたいな、多分そういうやつの方が今多分頑張ってんじゃないかっていうようなぐらいの時代だったんで、授業そのものがどうこうっていう感じはあんま正直なかったですね。ただその教授の人で、あ、この先生はいいなとかっていうとか言ってることはなるほどなとか、あとあのマスコミ学科だったんで、なんだろう、担任、僕を担当してもらっている教授の方が新聞記者だったんですね。新聞記者 で退任なさって教授っていう人だったんで、だからそのなんだろう、ジャーナリズムたるものの考え方とか、世の僕たくたるもののあるべき形とかっていうのはいつも授業で言ってたん で結構もう新聞の社説そのままボンと出して、これに自分のコメント述べようみたいな話だったんで、だから結構そこは視点を磨くという意味では勉強になりましたけどね。なんで事業としてインターネットが普及して大きくなるっていう話はあの普通のビジネスの方なんです。それはそれで公開会社だし人の、ね、お金も使いながらやってるわけなんで、それはやるんですけど、2010年ぐらいからやってるのが、オープンネットワークラボって言って、もう僕らの後に続いていく世代にもうちょっとちゃんと役に立つプログラムを作ってあげようとか、そういうエコシステムを作ってあげようっていうのを日本で最初の
シードアクセレレーションって言うんですけど、種にこう水とか太陽をこう当てて大きくしていこうっていう仕組みを作っていこうっていうんで、これ日本で最初に始めたんですよね。それでもう今14年やってまして、これは28回目のバッジっていうのがあって、1年に2個ずつやってるんですけど、来年30回目なんですね。それでもう200近いスタートアップが出てきて、200だっけ、いくつだっけ、180のスタートアップを通してあげて、でそれに出資もしてあげて、アドバイスもしてあげて、で投資家を呼んだ100社弱ぐらいの投資家を呼んで最終ピッチをやって、でそこにまた出資してもらうっていうような仕組みを作って、でそれで海外来た人はうちのサンフランシスコの会場を使ってそのまま借りて出てけっていうような仕組みを作ってあげたり、だからなんかなんていうんですか、その僕らがやっぱり第一走者として走ってきたん でその次の世代にちょっと日本やばいんじゃないっていうところはちょっと整地してあげてですね、だからシリコンバレーで会った人たちがやってるようなものと日本でやってるものがこんな違ってるのが今どうですか、半分ぐらいまでは近づいてきたって感じですかね。ファーストペンギンってペンギンって氷の角っこにうわーって集まってますよね。それで下にシャチがいるんだって、それでおしくらまんじゅうみたいにして、でどうしようどうしようって言ってるんだけど、誰かが行かないとって言うんで、一発目の唇を切るやつがファーストペンギンって言って、だから、勇気あるペンギンになりましょうって言うんで、でファーストペンギンスピリットを持って失敗を恐れないでやりましょうっていうんで、ファーストペンギンスピリットとってるうちの会社の一応コアの考え方にして、それにクレドって言って5つの考え方、行動心みたいなのを置いて、でなんか迷ったらまたこれに戻ろうぜというふうになってまして、であとティモシー・リアリーっていう人がいて、でこれ僕と伊藤君両方とも偶然会った時にその人をきっかけに会ったみたいな人なんですけど、ベトナム戦争の頃にニクソンっていう大統領が彼を目の敵にしてですね、それでまあいろいろガチャガチャあったんですけど、でも結局そこの彼の考え方みたいなところからホールアスカタログっていうのが出てきて、それでスティーブ・ジョブズになってみたいな、でアップルにつながるっていうんで、なんつうかヒッピーカルチャーと反戦運動とテクノロジーみたいなものがバッて発火したのがインターネットビジネスの初期だったんですよね。だからそんな流れの中でティモシー・リアリーっていう人に会ったんで、その人、彼が言ってたのが Think for yourself, question authority って言ってるんですけど、自分で考えて常識を疑いなさいと、オーソリティを疑いなさいと、だから今の常識は明日は同じ常識がないよっていう意味なんですけど、それも一応会社のグループの中で全部毎回、だから今、インターネットビジネスって言ったら 今は黒電話だけど今スマホになるよと、スマホの次は生成 AI になって、もしかしたら Google もなくなるかもねっていうのをいつもこう SF 的に考えていながら授業してた方がいいよっていうので、その常識お互いっていうのを入れたりしてるんですけど、だからファーストペンギンスピリットと常識を疑って自分で考えろっていうのが我々の根っこの考え方ですね。もうアメリカもヨーロッパもみんなそうやってやってるんですよね。で自分で事業やった人は次世代のやつをやって、で次世代の人のまた技術のアイデアを自分で通して、またそうやってこう自分としても投資家としても回っていくし、スタートアップ側はそのノウハウを使って回っていくしと、でそれが一個 そのエコシステムっていうんですけど、そういう環境ができてるわけですね。ビジネス環境ができてる、でそこの横に投資家がいて、で小さいうちに投資するような人たちと、まあまあ成長してから投資するような人たちと、いよいよ公開直前になったっていう大木になりかけてる時に投資するような人たちがいて、その3つがこうレイヤー別になって、アーリー、ミドル、レーターって分かれてるんですけど、でそれ全体でこう全体の次の IT ビジネスをどう作るかと、もっと言うとアメリカはそれを国家戦略にして国としてテスラをどうするかとか、スペース X をどうするかとかいう感じで、日本はあんまそれがないんで、だから結構いつもやられちゃってるんだなと思うんですけどね。で例えば哲学館っていうコンセプトで坂村先生と話してるのは、哲学館というやつを別にアネックス化してもうちょっと IT 教育に生かしていく時期がいいんじゃないかなと思っていて、で例えば なぜかというとですね、
インターネットって多分情報流通の限界コストをゼロにしたんだと思うんですけど、今度生成 AI ってものを作るところが限界がゼロになると、なんかなんていうんですか、ちょっと言葉悪いですけど、あのパラパラしたアイデアはその機械側っていうかソフトウェア側がやってくれちゃう時代に入るんで、そうすると人間が人間であるってことを本質的に分かってないと生き残れないし、事業としても立つ術がないって時代に入っちゃうんで、そうすると、例えば日本でいうと禅の世界みたいな、なんで僕たちがいるのかとか、環境問題はこうなってるのに、戦争が起きちゃってるのに、じゃあそこでなんか辛いお菓子売って10円儲けるって言えばいいのかっていう話じゃないよねっていうのがちゃんと伝わるような時代を作ってはいけないので、そうするとあの ますますそのどこから来てどこに行くのかとか、俺たちは何者なのかとかっていう話に戻らなきゃいけないの でそれとテクノロジーをどうするとか、それと経済学をどうするとか、それとアートをどうするとか、もっと言うとそこの後ろにある日本人としての文化とか、日本人の DNA のベースとしてあるものとか、島国になる理由とか、まあ、そういうふうになっていくと、僕なんか30代からなんか仏像が好きになって、結構仕事は大変だったせいもあるんですけど、もう日本中の仏像全部行って、京都にもちょっともう何十回行ったか分かんないぐらい行ってるんですけど、で仏像だったりその庭だったり、やっぱり日本文化のベースターで、今最近お茶も伊藤君と一緒に裏選挙の方でガチャガチャやってるんですけど、やっぱり昭和34年生まれの私がどういう人間で、でその時二十何年前に戦争が終わっていたっていうのは先輩も教えてくれなくて、で子供の頃は星ヒューマン頑張れみたいな、ど根性だみたいな、鉄下駄でこうジャンプだみたいな、そういうスポコンもので育って、てっきり日本はそういうことなのかなと思っていたら、その上の先輩っていうのはそういうことあったことを子供たちに伝えないで、次の世代として頑張れよってメッセージで僕らの世代があったけど、だからなんかそういう脈々連綿と続いてる何かっていうことで言うと、結構日本の、まあ、これ大学批判になっちゃったらあれなんですけど、大学は変なしどこでもいい時代が始まっていて、だから東大に行っても、ね、その早稲田に行っても慶応に行っても東北大に行っても、要はその人 自身がどうなのかとか、その人自身がどういうふうなことをしたいのかとか、その人自身が本当にワークするのかっていう時代に入るので、もっと言うと大学自体に行かなくてもオンラインでいろんなことができるとか、高校も今オンライン高校があんなに活性化して回ってる時代なんで、だからその東大学自体ももう一度そのどういう生徒を作っていくのかっていうことをもう一回ベースで考えた上で、学部とかそのカリキュラムとかオンラインオフラインの設計をしていった方がいいかなと思いますけどね。あとどうもここのところずっと思うのは、ちょっと日本人が内向きになってて、日本の中ではすごい粘ってる人が海外行くと全然ダメだっていうケースが多いんで、だからもうちょっとね、あんまり日本人がサンフランシスコでやっている生成 AI の、 あのスタジオがあるんだよね。世界中から350人ぐらいのプログラマーが来てうちのを使ってやってるんですけど、もう日本人本当に数人しかいないんです。昔だと もっといたんですよね。だから数が、物理的な数が減っちゃってるのと、そういう思考性を持った人が減っちゃってるんじゃないですかね。あのもう少しなんか、ね、外に出てくるゆでガエルじゃなくてファーストペンギンいっぱいいないと多分それで言う と、さっき言った7年か8年で1回ずつ波がガーッと変わってるんで、でいよいよそのブロックチェーンと生成 AI の時代に入ったんで、生成 AI の本質的なところっていうのが、今年また次のバージョンが出ますけど、今みんなテキストに気を取られてるんですけど、結局あれビジュアルだとか動画だとかも小説だとかもできちゃうんで、そうすると作る方の、さっきも言ったんですけど、作る方のことはあんまり、その小さいものを作るっていうのはそっち側がやってくれる時代に入るので、本質的にこういう技術を使ってそれぞれのターゲットの人とか、それぞれをその技術を使ってその利便性を得たい人たちの何をどうソリューションしていくのかっていうのがかなり気になるので、まずそこを見ていくっていうのが一個と、
あと僕の周りいなくなっちゃったスタートアップと残ってるスタートアップ何が違うかっていうと、やっぱり社会善、世の中に対してどういうふうに立っているのか、これは本当に世の中の役に立っているのかとか、僕もよく全体会で昔 おばあちゃんに言われた、お天道様が見てるよって言って、だからゴミが落ちてたら誰が見てなくても広げなさいって教えられた、ああいう日本の儒教的な日本の教えみたいなやつが、やっぱり世の中にとって役に立つことをやっているとサポートする人が出てきて、それ自体がまた投資が集まって、それでみんなトラフィックが集まって、だからそこは昔の商売とあんま変わらないんだと思うんですよね。だからよし、これで一泡吹かしてやろうとか、これでよし俺は儲けてやろうっていうようなことで始めた事業っていうのは、そんなにものすごく大きくはならないんだと思うんですよね。だからどっかで売って、ビジョナリーカンパニーの2っていう本があるんですね。でこれは僕がスタートアップ始めた人のバイブルとしていいかなって言ってるんですけど、ぜひ読んでほしいんだけど、その本の中のいろんなこと書いてあるんですけど、一番ポイントは、何をやるかっていうのも重要なんだけど、誰とやるかの方が重要だと。だからその中の言い方で言うと、バスに乗ってどこに行くかじゃなくて、誰とバスに乗るかが重要だって書いたんですよね。だから、一緒に事業やろうぜって言った時に、ある人は技術で、ある人はマーケティングでって言って、今回デジタルガレージがあったように、誰と組んでどうするかっていうのが重要だと思うんですよね。